さて、企業のリモート面接。こういうところは、下手したら、ちゃんと見られてるかもしれないからな。細かいとこで印象を良くするように。よし、ちゃんと説明を聞かなければと。うん。メモってる雰囲気とか出そうかな。よし。よし、頑張るぞ。あれ？なんか遅れてきてる女の子がいるな。うわ、すごっ。髪ボサボサで T シャツだ。はえ？なんだあの子は。え？リモートのこれ、企業説明会舐めてんのかこの子は。あ、バカだ。あ、なるほど。こんな風にちゃんとみんなスーツを着てビシッとやるって分かってなかったんだ。まぬけな子もいるもんだ。ああ、ダメだ。ほら、櫛が全然通らないんだ。ああ、もうバカだな、この子は。くしゃくしここにつけつけっぱなったああ、ダメだ、ダメだ。私も印象よくしてる。集中、集中と。なるほど、なるほど。スーツない。スーツない。やばい、どうしてもあの子に目がいっちゃうな。あ、ちゃんと説明を受けなければいけないのに。どうしてもあの子のことを見てしまうな。あ、いなくなった。え？大丈夫なのか？もう説明を諦めたのかな？まだ櫛がつきっぱになってるな。え？どういう作戦？あ、あれか、なんだろうな、その顔だけ出てるみたいな加工にしようとしてるのかな？だからこう、他の背景は全部一緒にして、顔だけ出て、いや、無理だろう、それ。無理だし、印象良くないだろう、みんなビシッとスーツなんだから。うわぁ、バカだなぁ。あ、ダメだ、ダメだ、ちゃんと説明を聞かないと。なるほど、なるほど。あ、企業理念。あ、こういうところからこの会社の歴史は始まったのか。なるほど。うん、気になっちゃうな、あの子が。もう着替えれてるだろう。ちょっと見てみよう。何にも着替えられてない。さっきのまんまじゃないか。あ、なんか女子があれだな、体育の時着替えるみたいな感じな着替え方してるんだ。いや、無理だろう。それじゃいくらなんでも。うまくいかな。案外でも冷静だな。うわ、下ジャージだ、あの子。終わったな。よし、あの子は落ちた。よし。他のライバルがたくさんいるからな。そうだよな。他の子でそんなスーツじゃない子なんか、一人もいないもんな。うん、スーツじゃない子は一人もいないな。やっぱあの子だけだ。おバカだな。なんでその切らないんだろうな、画面を。でも確かに画面を切っちゃダメみたいなのがあったか。でもこんな風にしてたら逆に目立つもんな。どうなんだろう。他の人もみんな結構見てんじゃないのか？うわ、なんだ、何をしてんだ、あの子は。え？街の酔っ払いじゃないか、あるではまるで。バカだな。あの子は絶対に落ちたな。おバカな子がいるもんだ。人の不幸っていうのはこんなに見てたら面白いもんなのか。ダメだ、ダメだ。集中、集中、集中。かわいい。あれ？あれ？よく、なんか、ん？なんか、あ、これはこれでいいみたいな結論に達したのか、あの子は。バカだな。いないぞ、あんななんかわけわかんない。なんて言ったらいいんだ、あれ、ミントグリーンみたいな色の T シャツを着てる人なんて一人もいないからな。あれだな、よく見たら、ちょっと待てよ。誰も説明なんて聞かずに、この女の子にみんな夢中になってないか。そうだよな。みんなこの女の子を見てるよな、どう見たって。説明会を聞かずにこの、ほら、もうみんな笑った。みんなあの草のとこでみんな笑ってたもん。全員があの子に今夢中だ。みんなあの子のことを見ている。なんだ。不思議な魅力があるのかもしれない。なんだあの顔は。あの表情はどういうことなんだ。何が気に入らないんだ。自分でこんなバカなことをしておいて。何にイライラしてるんだ。あれか、ボタンがうまくはめられない？そんなこともないか。一体何がしたいんだ、この子は。よし、ダメだ。他のみんながあの変な女の子に夢中ってことは、僕だけが集中して聞こう。よしよしよし。なるほど。全然内容が頭に入ってこない。ああ、みんな笑った。なんだ、今すごい面白いことがあったのかな。みんな笑ったぞ。なあ、チキショー、僕だけ見逃してしまった。
なんだよ、みんな笑ってたのに何があったんだ。だこれ面白いか面白い。あーすごい面白いな。あーバカだよこの子、ジャケット全然着れないだし。いやー悪いんだけど、すごいバカな大学の子なんだろうなあの子は。間違いなく落ちたと言っていいでしょう。喋ってもどうせバカなことしか言えないんだろうなああいう子に限って。あ、やばい。あ、やばい。うわ、質問の時間だ。やばいやばい。何も聞いてなかったから質問なんてできない。どうしようどうしようどうしよう。うわ、刺された。あの子なんか、あの、ジャケットあんな風にしてたから、あの、手上げてると勘違いで刺された、刺された。なんて言うんだ、何も聞いてないだろう。バカだよ、この子は。この社内で、私は目立っていきたいと思っているんですよ。社内とか言って。こうやって、人と人との出会いで、私は、他の人とは違うことをやっていきたいと思っていました。それがズルでもいいと思うんです。ズルでも何かしらで目立ったらいいと思うんです。例えば、最初がマイナスからでも、100人に知られたマイナスはいつかプラスにできます。でも誰にも知られてないプラスはプラスにしかならないと思うんです。だから私、マイナスからでもみんなに知られるところからスタートしたいんです。いいです、格好なんて。本当の私を見てください。私はぐたらでした。今まで全部の会議に遅刻してきました。全部の説明会に遅刻してきました。それは準備が遅かったからです。でも今日は準備なんてどうでもいい、今のありのままの私を見てほしいと思ってこの説明会に参加しました。よろしくお願いします。うわ、自然に拍手が起きてる。うわ、そうだ、あの子のファンになってたんだ。みんなが全員からすごい拍手。ただ説明している人全然笑ってないし、全然反応悪い。そっか、説明してる向こうの企業の人はこの子を見てなかったから何とも思ってない、変な子だと思ってるんだ。我々全員はこの子に拍手を送っているのに、かわいそう。いや、鼻ほじっちゃい。これも私です。鼻ほじってる。これも私なんです。くくは説明受けてる全員が笑ってる。ただ説明してる企業の人全然笑ってない。この子は我々だけを楽しませて、ちゃんとこの会社には落ちるだろう。あとなんかやるとして、おもろ、変な顔おもろ。今から上唇を鼻の中に入れます。上唇を鼻の中に入れる、それはいくらなんでも無理でしょ。それはさすがにやってる人見たことないよ。それは無理だ、いくらだと。あれ、なんだ不思議と、頑張れという気持ちが溢れかえってる。頑張れ、みんな言う、あ、みんな頑張れという顔をしている。全員が頑張れという顔をしている。頑張れ頑張れ、それをやったら君の人生は変わる気がする。できました。企業の人誰も笑ってない。また落ちた。はいはい、落ちたんだろうな。よいしょ。はいはい、いいですいいです。はいはいはい、いいですいいです。ちゃんとしたらちゃんとしてそうなのにもったいない。よし、あの子みたいにはならないように頑張ろう。